先日は大阪、はいはい、お疲れ様でした。ありがとうございました。そう、先週ね、はい、ヤヤちゃんが来てその話をしたっぽいんですけど。あ、そうですよね、うん、そっか、担当がそうでしたよね。そうそうそう、いや、いかがでしたか大阪。いや、なんかやっぱ行きの行き帰りってテンション上がりますよね。上がります。あ、違うわ、舞台上も楽しかったんですけど。あ、確かに今のだけ聞いた。あの普通にこの、なんだろう、新幹線の、そう、自分のね、そう、心持ちとして久しぶりになんか乗る感じもあるし。あ、そうだったんですね。いや、なんかちょこちょこ行ってるけど、やっぱなんかね、ご時世的になかなか移動も減ってたから、最近よく乗るなってのもありつつ、え、楽しかった。瑠璃子さんは新幹線と飛行機だったらどっちが好きとか。新幹線。おお。飛行機ってなんかちょっと怖いじゃない。確かに、ちょっと雲とか入ってくるとガタガタしますね。そうそうそう、だし、なんかあったら終わりなんだって。それは、事故率低いみたいな知ってるよ。本当にそう、安全だってのは知ってるけど、なんかもう何もできないですもんね。そうそうそう、あの場所では。そう、そう思ってる。確かに、うん、なんか新幹線乗るときに絶対になんか買うものとかありますか。行きはコーヒー、お、帰りはできればビール。あー、出ました。あ、出ました。駅弁とか食べる人。あ、駅弁、私全然食べたことなくて。あんま食べたことないです私も、ね、なんかそれこそケータリングとかでいただける時とかはいただくんですけど、確かにコーヒー私も好きなので、うん、カフェラテとか、ね、そう、そっちばっか考えちゃって、なんか駅弁とか買わないのみたいなこと言われる。あ、発想がなくて、なんか、あ、確かに確かに。確かに弁当ですもん ね、 あれね。そっか、駅弁って新幹線で食べるんだ。あ気持ちにすらなる。確かに、お家に帰ってとかじゃないですもんね、うん、でも今回食べました。お、駅弁、駅弁。ちょっとなんか移動時間的にご飯食べなきゃいけない時間で。なるほど、何を召し上がったんですか。なんだっけな、すき焼き弁当みたいなやつ。あ、ありますよね、あの、そうそう、あの容器の、あの容器の温められるやつもあるんですけども。え、すき焼きですか。なんかシューってなんのよ、紐みたいなの引っ張るとなんか何かのか、なんか化学物質に水みたいのが多分入ってすごい熱が発生して温まるんだけど、それちょっと勇気なくて無理だった。私でも前に、うん、結構前ですけど仙台になんかで行った時に、うんうん、牛タン弁当がそれでした。 あの引っ張ったら温かくなるやつ。そう、あれどういう仕組みなんだろうと思って。そう、あれいいけど、ちょっと今回ね、ちょっと隣がマネージャーさんの席とかじゃなくて、あ、一人だったの。あ、はい、一人でやる勇気なくて、シュッてってなんかそっからどうしたらいいのかもちょっと分かんないですよね。そうそうそう、どのタイミングで開けていいのかみたいな。そうそう、あれで怖くてやれなかったんですけど。え、あれはどうですか、なんか時々その乗務員さんみたいな人が、あ、新幹線だとあんまないのかな。あるある、なんかこうアイスコーヒービール、あ、フィッシュ、あのビーフオアビーフみたいなやつ。飛行機や、それ。それ飛行機。まあまあまあ、ドリンク系のやつとかもらうタイプですか。いや、たまにアイス食べるぐらいかな。あ、新幹線だったらね。飲み物はじゃあもう基本は自分で買って、うん、そう、ここで買うって店をなんとなく決めてて。あ、そうなんですね。そういうところをずっと同じものばっか飲んで同じものばっか食べてる人間なんで。でもこうやっぱあの確立された安心できる、もう、そう、安心を買っちゃうの、あの味をやっぱ求めてますからね。あ、じゃああんまりこう新しい、なんか新規開拓は全然しないですか。ずっと同じもの食べてる。いいですね。そう、その安心感に包まれながら大阪に行って楽しくやちゃんと喋って、あ、皆さんこういう顔をしていつもラジオ聞いてくださってるの、ね、あ、そうですよね、目に焼き付けてきました。大阪確かに、なんかご飯とかも召し上がったってお聞きして、うん、見たりとかもして、そうなんですよ、ね、またみんなでね、なんかいろんな人の前でね、お客さんの前でお話しすることがあればいいですね。確かに。ではそろそろ開店しましょう。ファミリアへようこそ。いらっしゃいませ。テレビアニメ女神のカフェテラス、幕澤岡谷川沖瑠璃子です。いらっしゃいませ、鶴ヶ谷宮久鈴代さゆみです。現在好評放送中のテレビアニメ女神のカフェテラスのラジオ番組第12回目です。おー、12回目。いやーね、12ということはってことですよ。ということはですね、今日はということはです、金曜日、はい、ということで6月も終わりですが、うん、そうなんですよ。
アニメがね第11話が放送されて、はい、配信日の今夜最終回ということになります。あっという間ですね、うん、なんかもう何度、ね、何度繰り返してもあっという間だなと思うというか、そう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 、ワンクールっていや本当にそう、本当にどんどん早くなっていく。いやなんかその度にいいのかアミはって思ったりします、私的にはまあちょっと私たち2人的にはオオカさんもそう、まあ、ねぼっちぼっちみたいなところありますけどね。私たち2人はちょっとまあこのね、ファミリアのメンバー的にはまあちょっと違う路線にそうですね、ちょっとなんかね別の別の感じですけれども、そうやってますけども、51話の感想とかもいただいてるみたいなので、うんうんうん、ちょっとおさらいしつつ話していきたいと思います。それではラジオファミリアへようこそ、最後までゆっくりしてってね。先週放送されました第11話についてあらすじをご紹介いたします。11話、恋の火花、ファミリアの庭で花火をしながら夏を振り返る隼人と5人、いろいろなことがあった夏の間に隼人との関係が深まっていた。大丈夫よ。そんなある日、優しい、家の風呂釜が壊れてしまったため6人は町の銭湯へと足を運ぶ。開放的になった女子5人はたまたま居合わせた和菓子屋のおばちゃんの、あやとくんのことどう思ってるのという問いにそれぞれの答えを返すが、なかなか素直になれないリホにあかねが意外な言葉をかける、うん、ということで、はい、読めてよかったです。今よかったです。いや和菓子屋のおばちゃんがなんかセクシーだったってことがめっちゃセクシーでしたね。よく覚えています。結構なパワーをお持ちで、そうね、なんか出てくるキャラみんななんかすごいですよね。そう、どういう鍛え方とかさ保ってんのって思った。本当ですね、バキバキでしたしね、うん、そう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 。いや街の銭湯って響きいいですね。なんかね、風呂釜とか、うん、銭湯とか そういうの友達と行くっていうの、あ夏っていうのもいい。いいですね、確かに。夏の銭湯寒くなっちゃわないだろうなとか思うし、確かに帰り汗かいちゃうのかな、あで暑いねって言ってでまた行って扇風機の前でわーってして寝るんかなみたいな、風鈴チリンチリン、あそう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 全然経験したことないのにちょっとなんか懐かしさを感じるような。いや本当ですよね。なんかカフェテラスの牛なのってなんか別にそれ見たわけでも体験したわけでもないのになんか懐かしく感じるみたいな、うん、そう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 、実家のような安心感がありますけれども、ね、ちょっと羨ましいよね。そうですね、じゃあ、はい、そんなのつつメールもいただいておりますのでご紹介していきたいと思います、はい、お願いいたします。空色都市さんからいただきました。ありがとうございます。鈴野さん、沖さん、こんばんは。こんばんは。アニメ第11話見ました。本格的に茜とリホがそれぞれのやり方で隼人にアプローチをかけ恋の火花を散らす展開でしたが、うん、そんな中でも花火であれを作ったり銭湯ではしゃいだりピカピカの泥団子で喧嘩を止めようとするアミの小学生ムーブが輝いていましたねまた銭湯で一緒に遊んでいたオカも可愛らしくて印象に残っていますそして恋恋愛バトルの行方が気になるところで早くも次が最終回となり寂しいですが12話も楽しみにしていますと。 ありがとうございます。いやはしゃいでんだよ。はしゃいでましたね、しかも大岡さんも珍しくめちゃめちゃノリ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 というか、そうなんですよ、もうバトルみたいなやらせていただきまして、感じでだからなんか最終回に近づくにつれて遊びが多くなっている私台本見た時にいいの、うん、って思いました、ね、本当に。こうでも個人的に私11話はそういう意味ではすごい緊張したアフレコだったので、うん、なんかめっちゃ無茶ぶりというかなんかヒアウィーゴーでしょ。ヒアウィーゴーです。ヒアウィーゴーって書いてあったやつをヒアウィーゴーって書いてあってなんかちゃんとヒアウィーゴーって言ったんだよね。ちゃんと言ったんですけど、まあ、某スーパーみたいにプロみたいなやつにならないようにした方がいろんな権利的にいいのかなと思って避けては見たんですけど、うん、なんかいやもうそれでじゃないですか、そうそうそう、そっちでお願いしますみたいなみたいな確かディレクションをそう言われてた。そういいんすかみたいになってとりあえずめっちゃ面白かったよ一旦やって。本当ですか、うん、私でもあれなんか絶妙だった。アミ
でやるっていうのが難しくて。でもアミはもうアミじゃなくてもアミにじゃん。アミ自体の振れ幅がすごい大きいから。確かにアミがはしゃいだらこうなるんだろうなっていうところだったよ。なあ、本当ですか、うん、それが良かった。なんかどうなるのか分からなかったね。なんか変に似すぎず。あ、確かに。そのなんか自分の中のね、そのアミっていうフィルターを通してるからと思うんだけど。そうですね、真似やったらねそっくりになると思うんですけど。いやすごいな。確かにそうです。ちょうど良くてよかった。あ、よかった。面白かった記憶がある。今日をもって11話に対してのこの安心感を得られました。はい、ありがとうございます。子供の頃泥団子は作りましたか。あ、泥団子作ってました私は。ああ、私もやったことある。でもブームみたいのがなんか何回かない、泥団子って。 ありますね。世間的にさ。あります、あります。なんとなく最近だとね、なんか YouTuber さんがやったとかかもしれないけど。ああ、確かに、うん、でもなんか本当に極まった泥団子って本当にツルツルらしいですね。そこまではできたことない。私もないです。あれやるにはもうちょっとなんか大人にならないと無理だよね。確かにこうちゃんとこう技術が必要というか。そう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 、いい意味で小学生の時しかやってないから。泥はあれだな、なんかあのお菓子のさ食べたさ後のさ、おラムネとかが入ってた後に泥詰めて、あミニラムネみたいなのもう一回作る。あ泥の。え、すごい。え、入れた後にやってた。もう一回取り出すんですか。なんかさあるじゃん、グミとかでさ、ああはいはいはい、へこんでるプラスチックの入れ物の上にオブラートとかついてるやつ。そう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 。それの食べた後のやつに泥を詰めて乾かしてパッてやると同じ形の泥ができるの。それをやってました。かわいい、うん、確かにそれ楽しいですよね。それを弟にあげて、お、そうこれあげるからなんかいい感じにアスファルトに G かける石拾ってきなさいみたいな。っていうのやってました。お姉ちゃん、うん、めっちゃいい取引ですねそれ。そう、世界一ほのぼのした取引、うん、ありがとうございます。はい、ヨシムさんからいただきました。ありがとうございます。スジロさん、オキさん、こんにちは。こんにちは。アニメ女神のカフェテラス第11話見ましたよ。ついに恋のバトルが始まりましたね、うん、ドキドキしながら見てました、うん、ロマンチックな告白でハヤトに迫るアカネ、ストレートな告白でハヤトに思いを伝えるリホ、うん、どちらもとっても可愛くてハヤトが羨ましいです。最後のシーンでおばあちゃんの部屋で何かを探している白木くん、一体何を探しているのか気になりますね、うん、ハヤトはアカネとリホからの好意を知り、しんどいんだなモテるってとつぶやいていましたね。一度はこんなセリフを言ってみたいです。そこでパーソナリティのお二人に質問なんですが、お二人が言ってみたいなと思ったセリフはありますか。これよ、これね、やってますよ。しんどいんだなモテるって、これを何があれかって本当に思って言ってる。そうそうそうね、ハヤトって感じですよね。これがなんかね言いたくて、うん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 、そんなモテてもいないのにしんどいんだなみたいだったらなんかまだちょっとすかしてじゃないですけど、そうそう、おいこらってなるんだけど、確かに実際モテてるし、うん、本当に、いやマジでしんどい、しんどそうだし、それがちょっとまた憎たらしい、憎たらしいですね。一丁前に本当ですよ。ハヤト最初はあんなだったくせに、ね、言ってみたいセリフ、言ってみたいセリフ。あ、でも私それで言うと、うん、この今までの話数だと、うん、あのアミのセリフじゃないんですけど、はいはい、あのアカネさんの、うん、これが私の1年ですって言ってコーヒーを出したシーンがあって、コーヒーね、はいはい、あのセリフはやっぱかっこいいな、かっこいいねって思いました。なんか変に何か言葉を付け加えるんじゃなくて、うん、もうここに全部込めてますみたいな、いい話だ、かっこいいって思いましたけど、いいな、あります。今全然そのいい話してもらった後に言うのもあれだけど、お金がありすぎて困るなとかかな。あ、あ、誰が言ってたセリフでしたっけ。あ、そういうの普通に、そういう、そうそうそう、それ系言いたいな、言ってみたいですね。いくらあってもありすぎることはないから言うことないんだけど、間違いない、本当にお金はいくらあってもいいですからね。言ってみたい、そういうなんか余裕のあるセリフ。あ、そうですね、なかなか人が達成しえない高みへ登った者のみに許される。確かに、ハヤトも、まあ、それで言ったらそうですし、ね、なかなか言えないじゃない、なかなか言えないセリフですしね、羨ましいですね。確かに、まあでもやっぱ、うん、ありましたけど、あかねさんとりほちゃんの始まりましたね、はいはい、ちゃんと本当に出たなって感じがしましたけど、ね、なんか表立ってやってんのがなんかすがすがしくていいよね、うん、やっぱなんかネチネチやられてしまったらもうファミリアにはいられないけど、もうファミリアじゃないですね、それはもうノーファミリアになって崩壊ですね、崩壊、そう、ね、仲良く喧嘩してくれて、喧嘩っていうか、まあまあまあ、こう正々堂々みたいな感じがあって、うん、よかったな、よかったかなってやっぱ思いますね、うん、はい、ということ
ということで、うん、ありがとうございました、はい、まあね、いよいよこのラジオ更新日の今夜最終回ということで、はい、まあ、なんかさっきそのヨシムさんのメールでもあった、うん、白菊ちゃんの後半の方のパートだったりとか、うんうんうん、気になるところもまだ残っておりますけれど、どういう風に最終回終わるのか、そして大岡と亜美はこの窓をまだまだいける、まだ挽回できる、まだ1話ありますからね。そう、あと1話で急に私たちも加わるから、いや加わりますから、そうですよ、このね戦いに一気にこうね追い抜いていくかもしれないということでね、そう、最後の最後まで見てください、はい、ぜひ最後までお見逃しなくということでよろしくお願いいたします。はい、引き続き私たちへの質問やアニメの感想などお便りもお待ちしております。ファミリアへようこそ。ここからはこちらのコーナー、私たちの共同生活意見交換会。うん、はい、ということで、春日部家ではご飯は絶対みんなで一緒に食べるというおばあちゃんとの約束があるように、もしも可愛い女の子を演じる私と青木さん、脇さん、山根さん、そして、瀬戸さん5人が共同生活をするとしたらどんなルールが必要か、リスナーの皆さんに提案してもらうコーナーです、はい、ということで、ちょっとね、いつも定型文を読んじゃうっていう感じなんですけど突然の名字さん付け、まあまあ分かりやすくていいですよ、 ありがとうございます。はい、ということで紹介した中から採用したルールは引き継いでいるんですが、そのこの前、ルリコさんもご参加されておりました、大阪で開催された推しアニラジフェスのステージで、はい、ややちゃんと一緒に断捨離されたということで。そうなんですよね、断捨離、ただ、はい、ちょっとまあ2つ断捨離したんですよ、はい、ダイニングテーブルを置くっていうルールと洗濯機は2つ置くっていうルールを、申し訳ないんですけども断捨離させていただいてしかもこの中の一つである洗濯機は2つ置くというルールはなんと今ここにいらっしゃいます、はい、鈴代さんがやりたいと言ったルールであるというところがですねちょっと引っかかっているわけですが、でもこれは割と合理的な理由がありまして、はい、まあ、見てない方もいらっしゃると思うんで言いますと、はい、洗濯機を2つ置くスペースが確保できないのではないかという。それはそうだと思いますね。なんかやっぱね、ちゃんと洗濯機って区切られた場所に置かなきゃいけないし、結構でかいですしね。そう、幅60、60ぐらいは取りますから、排水口みたいなのがないんじゃねみたいな、確かにのもあって、ちょっとすみませんっていう風に言いました。確かに大豪邸だったらもしかしたら復活する可能性もあるという。そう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 、あのお風呂場2つあるとかね、3個あるとか、ね、だったら多分洗濯機も何個も置けるんじゃない。お風呂場2つにしませんそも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 、もう豪邸に住まないか、シアタールームとかもあるみたいな。めちゃくちゃいいじゃないですか。見ます、そういうところにします。あ、シアターは好きですか。いや別になんかでもロマンはあるじゃん。あ、ありますよね、シアタールーム欲しいですね。5人でめちゃめちゃ稼いでファミリアめちゃくちゃ稼いで、めちゃくちゃ稼いで喫茶店もめちゃめちゃ全国展開してそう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 、なんとか。昔見ましたよ、あの大豪邸、海外にある何十億っていう大豪邸を見たんですよ。はい、ネットで見れるじゃないですか。 ありますね、ルームツアー的な。そうそうそう、そしたらもうすごいことになってた。お風呂場なんか全然何個もあったし、広いし、まずプールみたいな広さの、プールじゃなくてですか。プールじゃなくてお風呂場なのにプールみたいな。そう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 、すごすぎる。掃除大変そうですね。まあいや、そこもだからもう確かにもう水中さんにお願いします。あの日雇いとかやっぱ来てもらって確かにこれ一応5人で住んでる家なんで、水中さんは住んでないんですよね、うん、そういう設定しなきゃいけないんで申し訳ないんです申し訳ないんですけれども、でもね、喋りたいですしね。そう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 、せっかくやっぱ来てもらって仲間外れにはちょっとできないんで掃除だけちょっとこういい感じにこうやって。確かにでもそうですね、そうできたら全然ねいいんですけどね。確かに現実問題で考えた時にちょっと難しいな。大豪邸自体は例えばね、そこまでやっぱよくは荒れないというか、うん、まあ確かにそれはじゃあ洗濯機やっぱ一つですね。そう、納得でございます。ただちょっとダイニングテーブルがなくなってしまった件については私もちょっとえっと思っておりまして、はい、これざっくりどんな感じでこうなったんですか。確かややちゃんがやっぱりジャンタクを置きたいということをおっしゃったわけですよ、はい、でソファーも置くじゃないですか、大きいこの字型のソファー、はい、そうすると場所がないんじゃないかみたいな。確かにジャンタクをテーブルにして食べればいいじゃないみたいな。あ、でもどっちかっていうと私的にはダイニングテーブルの方が欲しいんですよね確かに今後わかんない
ないですけどね、私たちも麻雀をたしなみ。ジャン卓ってそんなでかいんですか？もう見たことないから分かんないんだよな。私も分かんないんですよね。ジャン卓にもなるテーブルってまずどういうものって。え、ダイニングテーブルみたいなジャン卓なんですかね。分かんない。なんか私が想像してたジャン卓って、まあ、この字型のソファーがあったらソファーの前に置くちょっとローテーブル的ながジャン卓になるのかなと思ってて、だとしたらそれと別にこうダイニング置いても、確かに、まあ、いけんのかなと思ってたんですけど、でも私もルリコさんと同じでダイニングテーブル欲しいです。やばいぞ、ややちゃんすまん。そう、でもややちゃんがねすごいだから強い目で見てきて、お客さんもたくさんいたから強く出れなかった。眼力で、そうそうそう、ややちゃんあのいりますよね、そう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 、やつ一旦消す。あ、この取り断捨離をしないで復活させるってことですかね。ダイニングテーブルを置くというものを復活させる、それとジャン卓のどっちかを生かすとしたらどっちかっていうのを、そうですね、誰に聞いてもらおう。この後の2人とか他のパーソナリティの方に聞いてもらった上で、ややちゃんに再度聞くと、うん、そうしよう、そうしましょう、じゃあここ保留ということで、他はでもなんかいいかなと思って見てて、結構なんか現実的なのと多くていいんじゃないかなって言ってました。あ、確かに確かに、うん、あーでも私お風呂の時間は予約制か。あ、なんか家帰ってからすぐもう今日はお風呂入るぞって思ってても、一回ソファーにこう座ると、めちゃくちゃお風呂が遠くなる時ってありません？あ、私すぐ入っちゃう。えらい、やっぱそうですよね。すいません、やるりこさんは自分家のソファーちょっとあんまり帰ってきて座りたくなくて。あ、一回やっぱこうリセットしてからのタイプですよね。そう、どこも座れない、お風呂入んないと。えらい、ちょっとの外出だったらいいけど。あ、確かに確かに、まあ、外気に触れてってとこもありますからね、私結構その入ろうと入ろうってしててちょっとどんどん過ぎてっちゃうタイプなので、逆にそしたらうまくいくかも、予約しなくてもいい感じに時間は散るかもしれない。確かに、分かんない。それです、大丈夫でした。解決しました。はい、なんとなくうまくいく。確かにいい感じに入ればいいということで、はい、じゃあ、この今までのは引き継ぎつつ、はい、新しいのも読んでいきたいと思います、新たな提案です。サンデーエレファントさんからいただきました。ありがとうございます。最近は家電トークに花が咲いていましたね、はい、次は掃除機ではないですか。あ、ロボット派ですか、強吸引力派、コードレス派、はいはい、そこで提案、共用スペースの掃除はロボットで、なので私物を床に置かないこと。でも脇さんちのおもちちゃんたちが怖がるから無理なのかなと。あ、確かに、あの、まあいわゆるルンバとかってことですかね、これは。え、でもそれだけじゃ足んなくない？私両方使ってるんだけど。あ、でもロボットそうですよ、ね、そんなに完璧じゃないから。確かに、いや、なんかプラスしてですよね、日常的にね、かなり高性能度でやってくれるけど、それでもやっぱ入れないとことかあるからさ。ありますね、とかそれこそなんかトイレ掃除とかお風呂とか、そうですね。どうなんだろう、ワンちゃんたちは。あ、どっちだろうね。なんかでもモンゴル派なのかしら。あんまり最近なんかそれ、なんか遊んでるのとかありません？でもやっぱ人によるんじゃない？人、ああそう、ペットによる。そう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 、あ、確かにその子の性格によるんじゃないかな。これはちょっとアジュさんにご相談ですかね。そうだね、大丈夫ですか、どうなのかどうか、でもやっぱルンバ楽って言いますよね。楽だね。なんか今あれ設定できるんですよね、そのルートみたいな。あ、できるできる、すごいと思って。部屋間取りみたいの覚えさせて、ここの部屋だけとかできる。恐ろしい、すごい、日々進化してるからね。だって拭き掃除も一緒にしてくれるやつあるじゃん。え、そうなんですか。そうだよ、吸うやつだけじゃなくて拭き掃除も一体型があるのよ。すごすぎる。やばい、でもめっちゃ高い。はぁ、はぁってなった。私もやっぱそうですよね、吸い込んじゃいけないものとか吸い込んだら一発でやられるとかですかね。いや、でも意外とそこはいけない。いや、わかんない、何そんな大物私浮かんでないから。わかんないけど、たまになんか引っかかって動けなくなって力尽きてるよ。あー、かわいいですね。名前つけたいですね、そしたら。ついてるついてる。え、あ、なんですか、つくのよ、つけられるのよ、アプリとか。え、そうなんですか。うちはのれんの字って言うんですけど。のれんの字、のれんの字でルンバ。あのカタカナのれんで
ひらがな字だけひらがなでルンバです。面白すぎる、はい、のれんの字のれんの字なんですけどのれんの字、はい、いいっすね。頑張ってますのれんの字は。のれんの字、あ、はい、めっちゃ好きだわ。連れてってもいいですよ、うちののれんの字。本当ですか、うん、まだ全然寿命終わると思います。あ、じゃあちょっとのれんの字を連れて、うん、はい、行かせていただくということでよろしいでしょうか。はい、はい、どうぞどうぞ。じゃあこれはルール追加です。はい、のれんの字を青木さんちののれんの字を5人で可愛がるにしてください。おもちちゃんたちと一緒にのれんの字を可愛がる、うん、可愛がるにしてください。じゃあそれで、はい、行きましょう。よかった、まさかのれんの字もびっくり。はい、ということで採用でございました。はい、ということでじゃあさっき言ったこのね、うん、ダイニングテーブルの件だけ、はい、ちょっとよろしくお願いしますという感じで引き続きご提案お待ちしております。温泉の番組ページから送ってきてください。テレビアニメ女神のカフェテラスラジオファミリアへようこそ。今週の週替わりメニューはこちら、どっちに落ちるセリフ対決。おお、第11話であかねちゃんとりほちゃんがハヤトを落とす勝負をしていたということで、はいはい、出されるシチュエーションごとに気になっている相手を落とすセリフ対決をしています。なるほど、はい、これはまあ何でしょう、はい、私とってか中の人的にねやっていくってことで、シチュエーションは2人だけで遊園地デートのように基本的なシチュエーションだけ設定されるので、追加シチュエーションとその時のセリフで勝負します。あー、なるほど。なんか例えば、ね、遊園地とか言われたら観覧車のてっぺんでとか、はい、入場前にとか細かいシチュエーションは自分で決めて OK。 はいはいはい、で最後にどっちのセリフに落とされたかブース外のスタッフさんに聞いて勝敗を決定していきます。声優ラジオですね。始まりましたね。始まりましたね、うん、第12回にしてやってたか今あったと思うよ。確かにありました、ね、まあまあまあでもね、ちょっとちゃんとこう気合を入れて、気合を入れてですね、落とす。なるほど、そうです、わかりました。それではセリフ対決最初の基本シチュエーションはこちら。はい、男の子に誘われて初めて2人きりで水族館デート。おお、水族館デート、これは、まあ、付き合ってないってことなのか。付き合ってないってことですかね。付き合ってなくて水族館デート、もうこれ最後じゃないですかね、この告白の日みたいな、まあね、まあ、起承転結ですね、ことですよね、うん、落とす、追加のシチュエーションと落とす、あー、そっか、だから水族館の中とか外とかっていうのは自分で決めるってことですよね。はい、あー、わかりました。水族館好きなんだけどな、はい、私も好きなんですけどね。どう、何、落とすってなんだ、落とす、落とすって、落とす、まあ、決めました。まあ私ももうなんか自分なりにやりたいと思います。はい、じゃあやれますか。あ、いけます。あ、じゃあ、ね、お願いします。あ、私から、どっち柄でもいいですけど、いや、私からシドロモドロ行かせて確かにこのシドロモドロがねちょっとじゃあ全然勢いなんで私から行かせていただきます。男の子に誘われて初めて二人きりで水族館でと、そうですね、場所は、はい、イルカショー、うん、イルカショーの中でイルカたちが、うん、チュッてするところがあるんですね。そういう、そういうイルカショーです。もういきます、はい、イルカパシャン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 、チュッ、あのイルカみたいなことしてみる。待って待って待って、いや、あ、いいんだ、いいね、ちょっときついないいね、もういい、もういいよ、ちょっと久々すぎてこういうのやるのがいい、ね、いいですね、いいね、付き合ってないのにね、中だって、まあ落とすっていう、そっか、そっか、そういうことか、落とすって、いや、ち
ちょっと行ってみます。ちょっと私も全然違うんですけど、一旦やっていいですか。試しにってやつですか。はい、すみません、はい、では、どうぞでございます。どうぞ、水族館で、まず最初に私がすごいペンギン好きなんでペンギン見に行こうよって言うわけですね、はい、でペンギンを見に来てそこで、はい、私よりペンギンの方が可愛くない？私よりペンギンの方が可愛くない？あ、そういうことか。何にも分かんなかった。そんなことないよ、ルリカの方が可愛いよ。オッケー、やだ女だな。やだ女。月が綺麗の原理ですね。そんなことないよ、町やだな。これちょっとでもハイテクですね。そうですか。いや、素晴らしいと思います。いや、イルカがいいですよ。じゃあ判定に行きましょう。はい、鈴代さんが良かった人。一人一人ほんまか青木さんが良かった人。人なんで変ですよ。何がダメだったんですか。まあでもあれですよね、確かまだ付き合ってないのにチューすんのどうなんっていう話ですよね。嫌いだった時どうしたらいいんだっていうのかなんか。確かに逃げの選択肢がないってことですか。そういうことですか。どういうことなんだ。わからない。わからないですか。でも付き合ってないのになんかチューしようってなんかいいね。いやいや優しい。なんかいやごめん、私がちょっとねなんかそういうなんかちょっと飛躍してるの好きでもなんかちょっとぶっ飛んでるなって思って、うん、付き合おうよりなんかその方がなんかいいな。じゃあこれは2対2ってことですか。私の評判というかね。そうそうかも。いやでもいいな、言わせる感じ、うん、もう一個いきますか。もう一個いきますか。じゃあ続いてのシチュエーションは、はい、地元の夏祭りで偶然出会った学校の先輩にです。偶然出会っちゃ偶然か。地元ね。地元で偶然夏祭りで会った先輩か。落とすんですよね。物理じゃないですもんね。段差とかから落とすとかじゃないですよ。危険な意地悪すぎる。非常に危険。あ、私大丈夫です。私も大丈夫です。はい、じゃあ次私から言ってもいいですか。わかりました。ではお願いいたします。夏祭りで先輩と会って、で友達と来てたんだけどはぐれちゃったから、あ、はい、うっかりはぐれちゃったからうっかり先輩と一緒に回って花火が始まってちょっと人を少ないとこで見るみたいになってからの、いい先輩今日エッチなパンツ履いてきたんですよね。どう。エッチなラジオショーいただきました。ありがとうございます。どう、これは高まる。別にだから何ってことじゃないんですけど、いやもう事実を述べただけですからね。そうこちらからすれば浴衣だからちょっと線が出ちゃうかなと思って、ちょっと見えてる、俺が守ってやるよ。手を添えた今。手を添えた。手が伸びてきた。出てしまった手が。エッチなパンツ履いてるのいいな。これ超えるの難しい。いや向こうの、でも向こうの好みがあるんで審査員の。そうですね、うん、首かしげてます、うん、さっきの路線で言うとやっぱ不健全なのは良くないの。なるほどな。いやちょっと今考えてたのがあったんですけど、ちょっとこれはお、そうですね、地元の夏祭りで偶然であったが、うん、分かりました。お、来た。じゃあお願いします。そうですね、まあ偶然であったということで、うん、まあかき氷を持ってるわけです。ほうほう、あ、綿飴にします。綿飴を持ってて、はい、出会いました。はい、行きます、うん、あ、先輩、あ、今食べてるの綿飴なんですけど、え、一口いりますか。あ、いらない。あ、そうですよね。じゃあ私の綿飴触りますか。待て待て待て、え、綿飴って何。綿飴って何。私の綿飴って何。
何あのそれは想像にお任せする。はわわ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 です。はわわわかんないけど触りますわかんないけどなんだなんだ瞑想してしまいました。私のせいかも最初に考えてたのもらっとけばよかったじゃあ判定いきますか、はい、私の青木が良かった人、おっわたあめか、おっ私のわたあめが良かった人ディレクターさんが危険してる、危険してる、あげてないって危険してる。あでも悩ましいところなんですかねやっぱり。うん、ゲスくらいですか。ちょっと求められてるものじゃなかったみたい。ちょっと違かった。え何が正解の答えなんですか。じゃあ確かに私のわたあめ一口どうですかがでよかった。あでよかったってことです。先輩あの時からちょっとプレステアソフト貸してくださいよリアルだったリアルだった地元の学校先輩でしょ。それはそう、借りぼくしましたよね。あ偶然私たちパンツの話しない、まあ、好きだったんでしょうね。そう好き、当時好きで、あの時はまだ親の目があって履けなかったパンツを今一人暮らしだから履けているという事実を伝えたっていうことがあって決してあなたにそのパンツを見せるとか見せないとかってことではない。それを考えてる時点でっていうことですよ。確かに私もただ綿飴としか言ってないので、そう何がとは言ってないということで、はい、もういやらしいんだから。いやらしいですねってことで引き分けです。残念ながら、はい、残念ながら、うん、残念だ、残念ですねこれは。以上、はい、今週の週替わりメニューでした。ラジオファミリアへようこそ。ここでテレビアニメ女神のカフェテラスからのお知らせです。はい、まずは放送情報、うん、毎週金曜深夜1時25分から MBS TBS 系全国28局ネットスーパーアニメイズム枠にて放送中です、はい、また BS 日テレでは毎週月曜夜11時30分から、 ATX では毎週水曜夜9時30分から放送です、うん、さらに DMM TV アベマにて毎週金曜深夜2時55分から最速配信中です。はい、続きまして音楽情報です。練り雨さんが歌うオープニングテーマ運命共同体と佐藤美希さんが歌うエンディングテーマドラマチックは現在好評発売中です。ぜひチェックしてみてください。さらに第5話のライブシーンで茜が初披露したマイスタンダードを含む全4曲を収録したキャラクターソングが8月2日に発売決定です、うん、CD が袋閉じみたいになっている面白い仕掛けがあるということで楽しみですね、うん、はい、初回特典には原作者瀬尾浩二先生のめちゃくちゃ可愛い茜の書き下ろしブロマイドもついてきます、うん、さらにマイスタンダードのテレビサイズが現在先行配信中です。こちらもぜひチェックしてください。はい、続きまして原作情報です。瀬尾浩二先生が描く原作女神のカフェテラスは週刊少年マガジンにて好評連載中、またコミックス最新第11巻が7月14日発売予定です。そしてパッケージ情報です。テレビアニメ女神のカフェテラスブルーレイが現在予約受付中です、うん、ボリューム1は7月26日ボリューム2は8月23日発売です。原作&アニメ書き下ろしや各ヒロインをイメージしたバスソルトなどの豪華初回特典のほかに映像特典として欠席裁判、うん、オーディオコメンタリーを予定しております、はい、オリジナル特典の情報も公開されておりますのでアニメ公式ホームページをチェックしてください。以上お知らせでした。テレビアニメ女神のカフェテラスラジオファミリアへようこそ。ラジオファミリアへようこそ。そろそろ閉店のお時間です。番組では皆さんからのメールをお待ちしております、うん、私たちに聞きたいことをアニメの感想などお待ちしています。はい、番組コーナー私たちの共同生活意見交換会と喫茶ファミリアをプロデュースへの投稿もお待ちしております。温泉の番組ページにあるメール募集から送ってきてください。さらに温泉プレミアム会員の方のみ聞くことができる業務日誌パートも配信しています。ぜひこちらもお聞きください。はい、そして次回のパーソナリティは、温泉の番組ページまたはツイッターをご確認ください。はい、まあ、次回はアニメの最終回も終わった後の配信ということなので、うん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 、パーソナリティの担当の方がいろいろ話してくれるかなと思っております、うん、いやメールも欲しいですね。どうだったかっていうところで。そうですね、確かに。いや、ね、でももうまずはもう今夜の最終回を そんな時に
なんてことをとんでもコーナーをなんてことをしてしまったんだ。でもしょうがないですよこれは。いや確かにまだでもシチュエーション残ってるんで、まだリベンジしたければまだおまけとかではできますね。そうですね、確かに。ちょっとまあ、うん、ちょっと適宜、適宜、ね、やれそうだったら、やれそうだったら一回会議挟んで、そうですね、一旦ということでね。そう、はい、はい、よろしくお願いします。はい、それでは本日のご来店ありがとうございました。ありがとうございました。お相手は幕澤大香役青木瑠璃子と鶴ヶ亜美役鈴代さゆみでした。またのお越しをお待ちしております。